はい、ただいまですね、作業中でございます。はい、はい、衣替えをねしてるんですけど、はい、まだ超ぐちゃぐちゃです。やばいです。いいですか、ちょっと。いいですよ。今ハンガーがちょっとバーってあってちょっとね、いろいろ冬物を今出して、はい、ちょっとカンガーにかけてちょっと並べかけようかなと思ってますね。はい、そうです。で、今度ちょっとね、配置を少し変えようかな、変えようかなと思って今やってんだよね。はい、はい、この上何配置したんだっけ。この上は多分ね、冬のねコートとかも入ってるかもしれない。だよね、うん、あと布団入ってるよね。あとは布団入ってるから、そう、冬になったら布団出さなきゃね。まだ大丈夫でしょ、さすがに寒い、ね、大丈夫、まだ寒くないよね、うん、でももう近々ほんと出さないといけない、まあこれはすぐ出るからさ、うん、はい、ということでね、ちょっとここを片付けていって、でね、まあ冬服と夏服両方あるんですけど、はい、いらないものというか、もうサイズが着れなくなったものとかもいっぱいあるので、その辺はね、はい、まあ断捨離も兼ねていきたいと思います。はい、しほちゃんが扉の陰に隠れてるみたいはい、まあちょっとあんま汚いんでね、ちょっとまだ見せたくないみたいなんですけどね。んでもいいですよ。いいですか。で、綺麗になった時のほら分かりやすさ。そうだね、マスカラ。でもまだね、こう外にも、部屋の外にもまだ洋服がねあって、それはちょっとここはもう映さないんですけどまだあるんですよ、この中だけじゃないんですよ。今ここの引き出しとか全部ね、なんか冬服を出して空にしたんで、はい、これからね整理をしていきたいと思います。はい、はい、じゃあ出来上がったらまた、はい、はい、綺麗になったところをね、はい、お見せしたいと思います。どれぐらい綺麗になるんだろう。ぐちゃぐちゃですね。まあでもちょっとね、もう始めちゃってるんだけど、まあかなりねぐちゃぐちゃですね。そうですね、はい、じゃあ頑張りましょう。はい、見てください、ジュエルナのね、コート懐かしい。もうジュエルナって言ってもだよ、みんな知らないから。そっか、これ福袋で買ったやつだよね。そう、懐かしい。でももうちょっと色も褪せてるし、着れない、ちょっともう着れないかな。もうこの辺ちょっと茶番出るもんね。確かに、うん、色がちょっと変色しちゃってるし、もう何年前、3年ぐらい前かな。3年前、ちょっとこれはもう、はい、おさらばですか。断捨離で、はい、ありがとう。この辺ももうどうかな。あー懐かしい、これもジュエルラン、懐かしい、これもジュエルランのもこもこのコートみたいな。あー懐かしすぎる。懐かしい、可愛かったよね。でもね、これ前どっかで、これよくさ、これよく着たよね。うん、可愛かった。でもこれももうね、さすがにちょっとちっちゃいよね。150でしょ。うん、150なら着れないことはないけど、着れるんだけどさ、ちょっとさ、ちょっとね、着れるんだけどさ、着てみるかぶってるし、だってボタン外すのめんどくさい。確かに、ほら着れるんだよ、着れるんだよ。あ、着れるよね。別に太ったわけじゃないしね。どう、うん、どう、うん、でもなんかちょっと腕のあたりがきつそう。ほら、なんかパンパン。あ、わかる、きついって思った、うん、この胴体のところは全然いいけど、ちょっと腕がやっぱりこうやって見るとなんか小さそうな気がするね。でもさ、今日重ね着してるんですよ。あ、確かに。でも冬になったら重な着するじゃん。じゃあもうダメだ。ダメですね。だから別にいいかなと思ってじゃあこれももうありがとうですね。ありがとう。じゃあこれも、あと何があったんだっけ。あ、これ襟だ。あ、多分さっきのコートについてた襟だね、さっきの。あー、この青、あれ、うん、あれですね。あー、懐かしい。これもよく着た覚えがある。これもよく着たね、これね。よく着た、めちゃめちゃ着た。これ着たよね、原宿とかもこれ着て行ったよね。行った、イオンだよね、買ったの。これイオンかな、買ったの。うん、覚えてる。さすがにこれはどうする。これももう、もうコート関係はしほちゃん150センチ身長超えちゃったんで、
ね、こういう服はもう着れないかな。待って、腕を確かめよう。腕？腕。腕が入るかどうか。まあ、入ることは入るのかもしれないけど、動かすとちょっときついかもね。きつい感じある。どうしよう。どうする？まあ悩もうか、ちょっと。これ保留で。あともう一個。なんでこれ？覚えてるよ。すごい。ABC みたいなやつ。そうそう、ABC。何？ ABC じゃないじゃん。ギャップでしょ？これも可愛かったよね、モコモコで。これ ABC。これは、これちょっと小さめを買った気がするな。160って書いてある。嘘、あれ作りが小さいのかな。そう、わかるわかるわかる。モコモコだからさ。これちょっと小さいかも。ちっちゃく見えるよね。ギャップちょっと小さめかな。うわ、ダメだ。映せないけど、シミがついてる。あ、きついきついきつい。きついよね。一番きついかもしれない、これが。これ細身だもんね。しかもギャップ白いからさ、すごいよ、これが目立って。この辺もみんな汚れじゃない？汚い。汚い。この辺はどう？何これ？え、何これ？あー！懐かしい！よく着てたよね、これ。私これ好きだった。着れるかな？これ去年買ったばっかりじゃない？そうだよ。これは着れるでしょ、さすがに。これ着れなかったね。これリバーシブルなんだよね。そう、マジで可愛くない？あの、ほんこれイングファーストで買ったやつでしょ？そうだよ。ネットで。初めてイングファーストに出会ってさ、出会った時はさ、福袋買ったじゃん。それでリバーシブルのでさ、そうだね、私が本当にさ、大好きで。好きで大好きでよく着てたよね。それがサイズアウトしちゃって、そう、このリバーシブルを買ったんだよね。あ、まだいけるね。これはまだいけるでしょ、さすがに。これよく来たよね、去年ね。来た来た来た。リバーシブル。ウームパーカー出てきた。これはね、取ってきましたね。しほちゃんが愛してやまなかったイングファーストの福袋に入ってた。これね、こうやってね、こっち側にしてね。あ、もうきつい、腕がきつい。これは絶対しほちゃんだって、去年でサイズ小さいねって言って諦めたんだもん。これりみちゃんが今年着れるかな。でさ、こうやってさ。これをさ、これフードもついてないし、学校に着ていくのにめっちゃベストなんだよね。そうなの。これをさ、あれにしほちゃんにはちょっとキツキツだね。着れないことはないけど、もともとちょっと小さめだもんね。なんかね、腕はなんかいける。でも、丈が短い。リミにあげよう。リミだね。リミに託す。はい、という感じでね、あともまだちょっと残ってるんですけど。どれ？どれどれ？ああ、懐かしいね。これ、今の時期着れるんじゃない？これにさ、これ古着屋で買ったやつだよね、ワンピース。懐かしい、これ可愛いよね、大人っぽい。そうそう、これにさ、あ、なんか、そう、ベスト、ベストみたいな中にあんじゃない？探せばあるかな。あったったったあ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 った。これ？あ、このスカートあんじゃん。あ、あるじゃん。あるじゃん。探してたんですよ、さっき。で、これはないねって言ってて。このベストもね、古着屋で買ったんだっけ。福袋。これ福袋か。うん、あ、そっか、イングファーストの福袋。福袋。あ、それでセットで去年着たんだっけ、それとそれで。去年着てたの。そっかそっかそっか。これ可愛くない？このなんか。可愛い。この組み合わせ。これ前インスタに載せた記憶がある、去年。これも TikTok であげた覚えがある。かわいいよね、夏とか。はい、じゃあね、ちょっともうこれずっと撮ってたらもう日が暮れちゃうので、この辺でね、ちょっとね、あったよこれ、探してたやつ。いいですか？はい。はい、じゃあちょっとね、撮影はやめて一生懸命やっちゃいたいと思います。はい、じゃあね。で、これ島村で買ったやつ見て、これかわいい、かわいい、懐かしいね。懐かしい。え、これ撮っとこう。はい、ということで完成しました。はい、めっちゃめちゃ綺麗になりました。疲れた ね、丸一日かかっちゃったね。まあ休憩とかももちろん入れてるけど ね、はい。いや、でもだいぶね、もうすっきりしたかもしれないです。もうね、多分もう着ないよねっていう服はいつもなら、まあ一応取っとくとかになっちゃうんですけど、今回はもう多分着ないよねって服はもうね、断捨離ということで思い切って、まあ、捨てるかちょっと売りに行くか分かんないんですけど、はい、ここにはもう置かないことにしました。はい、はい、で、しほちゃんもりみちゃんもね、もう成長がすごくて、
結構着れない服、はい、去年着てたのに急にもうお腹のあたりがツンツル点とかスカートの丈がめっちゃ短くなっちゃったりとかで結構ね着れない服もいっぱいあって思いのほか少なくなったね。ね、意外と、はい、うん、1年でやっぱこんなに変わるんだなっていうのをすごく改めて実感しました。はい、はい、じゃあちょっと見てみましょうか。はい、はい、じゃあこんな感じになりました。ここちょっと取りづらいからバッとね一瞬こんな感じでこれが切れ、ね、うん、ここが開いたわけです。そう、ここがパッカリ開いたんですよね。開いてなかったのに。そうで、あの今回ここが私の、はい、しほちゃんが学校に着ていく服と、あと、まあ、しほちゃんしか持ってない服を着ました。で、はい、下の段はりみちゃんの、はい、まあ、学校に主に着ていく服、はい、こう見るとやっぱしほちゃんの方がダントツ多いんですけどね。りみちゃんはねこだわりがあってね、なかなかねいろんな服に挑戦しない子なので、まあ、こんな感じになりました。はい、はい、でこっちがお揃いの服です。正面が、はい、全部一応2着ずつあるはずです。あるはずです。こういうのとかも1着2着分かりづらいけど、これまあ色違いで2着ですね。2着とか、あとこれもね、これもちょっと小さめなんだけど、まあ、今年いっぱいは着れるかなということでね、はい、2着とか、まあ、この紫とかこれとか、まあ、全部一応ね色違いもあるけど全部2着ずつあります。はい、ね、こんな感じで、はい、はい、ちょっと葉っぱはい、で草で下がボトムス、はい、ズボンとかスカートとかお揃いの少ないけどね、だいぶだいぶもうハンガーがスカスカになっちゃって、こうだったんでお揃いの、そうそうそう、ズボンとかスカートは。もうだって幼稚園の時から持ってる服とかもまだかかったままだったからさ、もうほんと今回はほんとさっぱりさせましたね。はい、というかみんなにあんま伝わんないかもしれないんだけど、実はこういうね奥にこういうクリアボックスみたいな見えるかな、ボックス、はい、にここに冬服が入ってたんですよ、積み重なって、はいはい、でさらにここの3段の引き出しも服が入ってたんだけど、今もうここだけに夏服がなって、奥が全然ねカラカラ、今ちょっとあの非常用のリュックサックと、ちょっと暗くてごめんなさい見えないかもしれない帽子、ここのボックスには帽子を入れてます。はい、これで見える、見えるかな、あ、ちょっと明るくなった。そう、ここに奥にはあの非常用のリュック、この前しほちゃんが動画でやったやつ置いといて、で手前のボックスには帽子ね、はい、まあ、奥にあの黒い、あ、黒くなかった黒い帽子は出してあるのか、はい、前に買ったやつの帽子がね入ってます。はい、あと炭治郎のやつに、あとこれはこのカゴは中にねあのカチューシャペアアクセサリー、カチューシャ、はい、全部カチューシャだ。お揃いのかな大体ね、なんか2年生3年生ぐらい、そうだね、ここもちょっともう使わなかったら処分かなっていう感じですね。懐かしくない、これ懐かしい、これ視聴者さんからいただいたやつ、これ懐かしい、かわいいこれは撮っとこうね、視聴者さんがいただくれたやつだから。はい、あと懐かしいのは、あ、見てめちゃめちゃ懐かしいの出てきた。いや懐かしい、よくつけてたよね、これしほちゃんのやつ、リミちゃんが、これ学校の友達にもね、うん、言われた気がする。なんてつけてたよねって、うん、ああいうのってどこに売ってるのって、かわいいよねあれみたいなって言われた気がする。あ、やば、懐かしい懐かしい、これよくお祭りにつけてこれ父かかで買ったんだよね、うん、あ懐かしい、これよくつけてたよね。あ、今髪切ったから結構似合うんじゃないえ、やば懐かしい、懐かしい、こんな感じ、あ、ほんとだ懐かしい、懐かしいよね、うん、かわいいよねこういうの、うん、こういうのもね、夏はもう終わっちゃったけど、これが秋冬にかけてもいいんじゃないですか。はい、いいですねはい、で、あとハンガーをねちょっとここにまとめました、カラッと、はい、ハンガーがだいぶ開いちゃって、皆さんこのすごいですよ、このハンガーの開き具合が、ここになんか開いちゃっていっぱいあるけども、あ、そう、さらにここも開いてるんですよね、かなりちょっと、もうだってお揃いの服これしかなくなったんだよ。そうです、すごいね、すごいよね、本当にすごい、まあ成長もありますし、あとまあ白い服とかはね、もうシミとかがすごくて、ほんと食べこぼしも多くて私こぼした、毎回思うんだけどもう白い服はやめようかなと
思っております。はい、言われましたけど本当にもうしばらく汚れるからさ、やめようみたいな本当そうですねはい、はい、ということで、まあここはね、綺麗さパリに、はい、なりました。本当いい感じに、やばいよね、めちゃくちゃいいの。ちょっとね、取りづらくてね、うまい感じに伝わるかどうかわかんないんですけどね。まあこんな感じで入って、さらに奥に回ると。はい。まあこっち側もあるんだけどね。この辺はまあこれしか今置いてなくて、結構広いんですよね、ここ。こんな感じ。ここでダンス踊れちゃう。うん。で45秒。ここ洋服置かなきゃ誰かの、あの仕事部屋とかなりそう、パソコンだけ置いて。ああ確かに。一応ね、窓もあるから、あ、窓今こんな感じ。翔太のスマホが。スマホといいやつが。はい、ということで、まだここにもね、いっぱいかけれるんですけど、まあ洋服はもうね、あんまりね、急激に増やさないようにはしたいと思います。はい。はい。でもやっぱアウトレットとか行くと増えちゃうよね。うん。まあでもりっちゃんがちょっとね、もう成長もあるし、ちょっとね、学校の服がちょっと足りないかなと思うので、上が特に、下は結構豊富なんですけど、ちょっとりみちゃんは学校用買い足しかなと。ね、こっちもあるけどね、こっちあるけど、ね、多分こっちは学校には着ていくのにはちょっとフードとかね、うちね、なんか入れなきゃいけなかったりするんだよね。うちなんかバンバン作ってくるよ。でも基本はさ、まあ先生も言わないけど、でもリミちゃんとか入れてってるじゃん、気にして。でもちゃんとね、ルールの紙にはちゃんとフードはしまいましょう。そうだよね、フードをね、中にしまわなきゃいけないんだよ。なんか引っかかった時に危ないっていうことらしいんだけど、そんな引っ掛ける人もいないと思うんだけどね。引っ掛かった時にまあね、なんかあった時学校の責任になっちゃうからさ、まあそういうことはちゃんと学校側はね、指示してくれるんですけど、なのでなるべくフードがない服を選んで、リミちゃんは行くんだよね。そう、偉いよね、うちらがさ、フードとか全然気にしないから。しほちゃんは学校でも、もうシャツとかも平気で着ていくし、あれなんですけど。え、これ着てたことないよ。え、でもなんかさ、あのこの前のあの黄色のネルシャツじゃないけど、あの、あー着れたね、ああいうのとか着るけど、リミちゃんは一切着ないじゃん。ほんとこういうなんか被り物オンリーだしさ、確かにちょっとこだわりが強いから。あと色もさ、絶対黒か、黒が紺か青、グレー、まあ思い切って緑ぐらい確かにだからね、しょうがないね。はい、めちゃめちゃカラフルだよね。しんちゃんは結構もう、あ、そう、これこの前島村のあれで忘れちゃったんだよね、購入品紹介で。実はこれも買ってて、しほちゃん、はい、あの今ほら、あの肌寒くなった時にちょっと羽織って学校に行けるようにこれ買ったんですけど、すっかりもう着込んじゃってて紹介するの忘れちゃったんですけど、これもね、島村で買いました。可愛、はい、いでしょ。可愛 いよね。これは学校にね、着てってます。はい、こんな感じ、前をね、閉めても全然寒さしのげるし、前閉めます。私はそう、学校でね、やっぱ前も閉めましょうって感じなんだよね。前閉めないとシャックが引っかかってます。そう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 結構何気に厳しいんですよ厳しくないようで厳しいというね。はい、こんな感じですかね。そうですね。まあでも無事衣替えも終わり、もう夏、うん、冬に備えてもバッチリですね、秋冬に。はい、バッチリですね。バッチリですね。もし暑くても半袖もそこの引き出しからすぐ取り出せるので、もし暑くて半袖が着たいっていう場合も全然 OK です。半袖が詰まる。うん。はい、こんな感じで、やっと1日がかりでね、衣替え終わり、はい、断捨離もして、結構ね、さっぱり、すっきり、綺麗にね、床ももう何も置かず、ガーって感じにしました。はい、ちょっとこれだけ今置いてるけどね。これは仕方ない。ハンガーはちょっとね、置かないと。まあここにかけちゃっててもいいけど、まあここすっきりしてた方が見た目もいいよね。いい、いい。これ動かせるしね。これあの、しほちゃんがちょっと漫画入れてたやつ。漫画が開いたから、どうしようかと思ってたんだけど。はい。はい。まあとりあえずしばらくはこうしときましょう。これもし邪魔だったら、この奥にも入る。確かに。この奥に入れちゃう手もある。そしたらここ広々。しばらくハンガー使わないかもしれないもんね。あ、入れちゃう？入れちゃった方がいいかもね。あ、ここに入れてもいいし。めっちゃスッキリした。うん。奥にも入るけど、うん、いいと思う。だってここほとんど週末しか使わないしさ。確かに。これまだここ空いてるんです。これをこっちに入れたかったんだけど、いっぱいで。まあ、裏側に入れちゃってもいいけどね。まあ、こんな感じで、とりあえず。そしたらもうほんとこの辺何も置いてなくて、マジで45秒取れるよ、ここで。うん、広くなったね
はい、じゃあこんな感じで、はい、じゃあこれからもここをこういう感じで維持してもらわないとね。はい、はい、汚くしないように保ちます。脱いだ服はちゃんと下に持ってき、はい、選んでやっぱりこれやめようって言った時にちゃんとかけとく、はい、そこに置かない、はい、ね、床に置かないようにします。はい、そうしましょう。はい、はい、じゃあ終わりにしましょう。ちゃんと持ちたいです。はい、あ、おめでとうございました。